勝です。世界記録は今シーズン2度更新されました。リチャード・チェリモが27分07秒91、93年7月の5日、わずか10日後7月の10日にヨベソンディ26分58秒38という史上初めての26分台に突入しています。男子の1万メートルの決勝、日本の福島です。28歳、3人のメンバーを今回日本はこの男子1万メートルに送り込んできました。1万メートルの決勝が始まりました。インコースとアウトコース、選手の混乱を避けるために2つがスタートしていきました。外側からイタリアのサルバトーレ・アンティボが出ていきました。ぐーっと前の方に出ていったのがサルバトーレ・アンティボです。そしてスペインのアダンも出ています。サルバトーレ・アンティボがここでインコースの方に切れ込んできます。先頭に立ったのはイタリアのサルバトーレ・アンティボです。そして外側から1195番のタンザニアのアコネーも出てきます。510番が地元ドイツのフランケです。福島はどの位置にいますか。福島は前の方につけています。パネッタのすぐ前、アメリカのボッド・ウィリアムズとダンネルソンに挟まれています。ほぼ終盤に占めています。今ちょっと前を伺っています。現在11位から12位、先頭をケニアの3人が引っ張っています。そのケニアに割って入ってまたサルバトーレ・アンティボがスーッと前に出てきました。アンティボが前に来ました。アンティボがまたレースを引っ張ろうとしています。アンティボがレースを引っ張ろうとしています。この20人の集団が3人が遅れました。17人の集団になっています。また776番、ペースが上がりました。ちょっと苦しくなりました。この1キロを2分40秒26 3000メーターを通過しています。8分26秒、3000メーターの通過としてはこれは日本記録と同じようなペースです。日本記録よりもやや遅いくらいのペースです。先頭はリチャード・チェリモです。現在福島は後ろから3人目を進んでいます。先頭のリチャード・チェリモは北ケニアのタピエゴの生まれです。7人兄弟の2番目になります。このリチャード・チェリモのいとこが昨日3000メーター障害で優勝を飾ったモーゼス・キプタヌイになります。あ、そうですか。はい、モーゼス・キプタヌイはもともとサッカーの選手でしたが、そのモーゼス・キプタヌイにサッカーよりも陸上の方が個人競技で面白い、今5200メートルを通過しています。ちょうど28分ぐらいのペースですか。いえ、そうですね、27分59、58、はい、その辺のペースだと思います。福島は今アンティボの後ろ14番目から15番目、そして高野さん、前の方は順位が目まぐるしく変動しまして、トップがもう 200m と前にいませんね。そうですね。ただ今初めにちょっと揺さぶりをかけて、はい、若干中休みを取っている感じで、はい、先頭集団9人ぐらいいると思うんですが、はい、そのチームで今走ってますね。ケニアが3人、エチオピアが2人、そしてこの中にアルゼンチンのアントニオ・シニオがいます。全米の声援にこのゴッドイークダイムラースタジアムは変わりました。地元ドイツのフランクが現在3位、先頭を引っ張っているのは世界歴代2位のリチャード・チェリモ、そしてゲブレシラセ、モーゼス・タヌイが現在4位、そしてアルゼンチンのアントニオ・シリオ。アルゼンチンのアントニオ・シリオは前回の東京大会では予選で敗れました。決勝進出がなりませんでした。そのシリオは現在5人目をつけています。少しずつペース上がってますね、はい、今で27分56秒ペースまで上がってきてます。したがってケニアのシゲイが遅れました。ケニアのシゲイがこの集団から15メートル遅れました。モーゼス・タヌイは福島を倒そうという周回遅れになります。福島、今福島の前をモーゼス・タヌイとゲビラシラスが倒していきます。スピードが違います。ちゃんと後ろを振り返った福島、やはりこの世界のスピードを実感します。先頭はこれでモーゼス・タヌイ、前回東京大会のチャンピオン、残り 2000m を切りました。さあリチャード・チェリモは3位、この位置からまた再び先頭に取り付くことができるんでしょうか。高野さん、この後のレース展開はどう予想されますか。やはりこの先頭の2人でしょうかね、はい、これも無言の会話をお互いに交わしてますね、はい、メーターです。男子1万メートルの決勝、先頭はケニア、モーゼス・タヌイ、2位がエチオピアのゲビレシラセ。アフリカで長距離界を二分するこのケニアとエチオピアがやはり5000メートルでも1万メートルでも世界選手とケニアの選手を交わしていきました。さあ、金が入った残り1周、金が入った残り1周、おっとモーゼス・タヌイが今頭を抱えた。おっと靴を取った、靴を脱いだ、靴を脱いだ、どうやらこのゲビレシラセに靴を踏まれたようです。左足は靴を履いていないモーゼス・タヌイ、すごいですね、モーゼス・タヌイが怒りのスパートか、モーゼス・タヌイが怒りのスパートか、その差は10メーター、その差は10メーター、ゲビレシラセも追ってくる。左足はスパイクを履いていないモーゼス・タヌイ、左足はスパイクを履いていないモーゼス・タヌイ、おそらく足に痛みがきついでしょうが、すごいスパートだ、怒りをスパートに変えているモーゼス・タヌイ。
モーデス・タルイ、そして今3位のリチャード・ケルマがゴールイン。そしてドイツ地元は 4×400、 いわゆるマイルリレーです。トラックの単独種目はこれが最後の決勝。